ボヨデザカキのトンです。今回は、じゃーん、無人島プププランド化計画、星ブロックの前デザインを作りました。おお、カービィ島やカービィエリアには欠かせないアイテムだね。地面に貼るタイプや、かぶりメイク、傘をブロックに見立てた使い方など、いろんな種類があるな。色味も2種類作ったので、島の雰囲気に合わせて使えますよ。左は鮮やかな色合いだから、明るくて可愛い雰囲気の島に合いそうだね。右は落ち着いた色合いだから、ナチュラルでおしゃれな島にも合いそうだな。今から種類ごとにマイデザを紹介していきます。おすすめの使い方もそれぞれ紹介しているので、ぜひ最後まで見てね。それでは、レッツスタート。最初は、1マス分の星ブロックです。こんな感じで地面に貼ったり、部屋の壁に貼ったり、シンプルなパネルをリメイクして使うのがおすすめです。色はライトブラウンが一番しっくりくるね。とにかくいろんな使い道がありそうだな。まずは、この星ブロックに使う色を紹介します。左の3色が、縁や星の色です。左から、ハイライト、ベース、影の色だね。この黄色い部分の色は人によって好みが分かれそうだな。真ん中の色は、一番端っこにちょっと使ってます。右の3色は、内側のオレンジ部分の色です。最初の色は、ベースの色。そして、2番目と3番目は影の色です。影の色は、色合いを左に動かして濃くしてるんだね。鮮やかさを出したいときは、色合いを変えてみることも時にはおすすめです。ドット図はこんな感じです。ポイントとしては、上から光が当たっていることを想定して、上側に明るい色を乗せると良いと思います。下側は少し濃いめの色で影をつけます。中のオレンジの部分はくぼんでいるので、縁全体に影をつけました。星が出っ張って見えるように、星の周りにも影をつけてるね。そして、落ち着いた色味にしたい場合はこんな感じになります。なんか急にくすんだ色になったな。でも、自然豊かな島や色の統一感のある島を作っている人には、こっちの方が島に馴染みやすいかもね。パレットはこんな感じです。今回は、薄い黄色の部分は4色使ってます。最初の2色が、ハイライトの色だね。3番目の色は、星全体の色でもあり、縁取りの部分の影にも使ってます。4番目の色は、主に星の影の色です。真ん中の色は、一番端っこにちょっと使ってます。右の5色が、内側のオレンジ部分の色です。さっきのポップな方より色が多くなったな。最初の色が、ベースの色です。2番目からは、全部影の色です。3番目は、影の他に、一番端っこにも使ってます。4番目と5番目は、影の中でも濃い色ですね。ここまで来るとほぼ茶色っぽい色だな。ドット図はこんな感じです。細かくて見づらいかと思いますが、参考程度に見てください。色味も、自分の好きなように変えてね。次は、かぶリメイク用の星ブロックです。黄色のレコードボックスをリメイクすれば、もう普通の星ブロックにしか見えないね。これ思いついた人さすがです。なんだ、ウプ主考案じゃないのか。クッションのリメイクにも使えそうだね。花火大会の前デザ花火でも使えますよ。もう花火大会終わってるけどね。それよりウプ主がカービィに吸い込まれてるのが気になるぜ。ところで、さっきの星ブロックと何が違うんだ？リメイク用の方は、縁取りをなくしています。なんだ、それだけの違いか。縁取りがあるかないかで、ちょっと印象が変わりますよ。ほんとだ、縁取りがない方が、レコードボックスに馴染んでいいね。ドット図はこんな感じです。縁取りがない分、さっきのよりも簡単に描けると思います。パレットは、最初の星ブロックと同じだね。こちらが、落ち着いた色味の星ブロックです。やっぱり急に暗い色に見えるな。島の雰囲気に合わせて色を選んでください。こっちもパレットは最初の星ブロックと同じだね。次は、傘を星ブロックに見立てたデザインです。これはなかなかリアルだね。さっきのレコードボックスリメイクと違って、上側もちゃんと書かれているのがいいな。こうやって島のところどころに置いてみると、プププランド感が出て素敵ですよ。傘を箱に見立てるアイデアを出してくれた人に感謝だな。こうやってまとめて置いてみても素敵ですよ。かわいい、イースターな壁紙と床によく合ってるね。どことなく星のカービィ64っぽさを感じるのは気のせいだろうか？このマイデザインは、まず、プロデザインの方を選択します。この中から、傘を選びましょう。こんな感じでデザインを変えています。おお、こんな風になってたのか。立体感を出すために、上側を明るい色、左側面を中間の色、右側面を一番暗い色にしています。面によって色の明るさを変えることで、立体感のある箱を作れるんだな。実際の星ブロックの黄色の部分を見ても、上が一番明るい黄色、左が2番目の明るさの黄色、右が3番目の明るさの黄色になっています。うん、3番目の色は左の星にも使われてるじゃないか。あ、これは、
ことは気にしない。適当に流すな。また、星のある面は中がくぼんでいるので、影をしっかり目に描いていますが、星のない上と右側はあまり影を描いていません。それはどうして？これは星のカービィスターアライズのスクショですが、正面以外の面はくぼんでいないんですよね。確かに、上や側面は平らだね。ウプ主はスターラの星ブロックを参考にしてるってわけか。パレットの色はこんな感じです。左の4色が、薄い黄色の部分の色です。この辺の色は人によって好みが分かれるよな。星ブロックの星は白でしょ。って思う人もいれば、いやいやもっと黄色いでしょ。って思う人もいるだろうね。そして右の4色が、内側のオレンジの色です。この色も好みが分かれそうだな。カービィの作品によって星ブロックの色は結構違うからね。今紹介している星ブロックは、どちらかというとオレンジ寄りだね。自分の好みや島の雰囲気に合わせてください。そして、落ち着いた色バージョンのドットズです。小さくて見づらいと思いますが、一時停止して目を凝らしてみてね。パレットはこんな感じです。これも、左の4色が薄い黄色部分だね。1番目が上の面の色、2番目が左の面の色、3番目が右の面と、星の色です。4番目は影の色だね。そして、右の4色が内側のオレンジ部分の色です。これはオレンジというより、黄色のような茶色のような色だな。スターラの星ブロックがこんな色だからね。結構黄色いんだな。もしこの色に寄せたいと思ったら、さっきのポップな色の星ブロックのオレンジ部分の色合いを、1マスずつ右にずらしてみてください。おお、印象がガラッと変わったね。外に置いてみると、こんな感じになります。明るい色で素敵だね。参考画像の色にもそっくりだな。最後は、4つの星ブロックのデザインです。一つ一つの星ブロックが小さくて、DS 時代の星ブロックって感じもするな。こんな風に一部を透過させてもいいかもね。一箇所だけ敵を入れてみても面白そうですね。ウプ主の編集が雑ですみません。使い道としては、地面に貼るのがいいかなと思います。パレットはこんな感じです。そろそろパレットに見飽きたと思うので、左下にコック川崎のキスシーンでも載せときますね。誰得だよ。じゃあコック川崎のコロコロシーンにしようか。川崎が川崎のお尻に顔をうずめてるみたいだな。これもまたシュールな映像だね。なかなかこんな映像見られないから、プレイしてて面白かったですよ。というか、これはどういう原理で転がってるんだろう。落ち着いた色味の方はこんな感じです。さっきよりも、ちょっと柔らかい色合いになったね。パレットの色はこんな感じです。退屈だと思うので、また映像流しときますね。今度はフレンズ列車か。フレンズ列車、楽しくて好きなんですよ。確かに、壁を破壊して敵をぶっ飛ばしながら走るのって気持ちよさそうだな。ジャンプの時にいい音がするのも好きです。川崎の浮き輪姿も可愛いです。コック姿のまま浮き輪で泳ぐってこれもまたシュールだな。そしてその先で待ち受けていたのはなんと、二人のコック川崎。うおうおう、コック川崎が増えたー。中ボスの川崎の方が若干大きいのがじわるな。川崎が川崎に焼かれるところも魅力的ですよ。かわいそうだけど、かわいい。今回の動画はいかがでしたか？ああ、コック川崎のキスシーンが面白かったよ。川崎が川崎に焼かれるところも面白かったな。それはメインじゃないから、星ブロックの前でだのことだよ。冗談冗談、いろんな星ブロックがあったから、自分好みのプププランドを作れそうだね。もしちょっとでも素敵だなと思ったら、高評価をポチッと押してください。カービィが好きな人は、ぜひチャンネル登録してね。最後すごい適当だな。それではご視聴ありがとうございました。